でーちょっとおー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 おおおおドーンティートーク始まるよ。さあということで配信をご覧の皆さんようこそティートーク、皆さんこんにちは。始まりました。いやー不思議な始まり方をしてびっくりされたと思いますが、ここから配信トークスタートしていきたいと思います。お相手はナレーターラジオ DJ の藤田匠と申します。よろしくお願いします。藤田匠さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。いや丁寧にね言っていただきましたけれども、はい、今夜は藤田匠さんはいやっていきますよ、はい、なぜそんなに私の名前をこの方がフルネームで言うのかというのは後ほどにとっておきましょう、はい、なんといっても今夜は今月の4日メジャーデビューしたアーティスト TU のその正体に迫るということで生配信でございます。まずは TU とは何者なのか、ここまでの音源的な足跡をちょっと私の方から簡単に説明させていただきたいと思います。これ始まったのがですね、去年2022年秋でございます。覆面アーティストとして活動をスタート、11月の11日です。ハッピーヒューマン配信リリース、はい、これがコープロデューサーが JQ フロムナルバリッチですねまあその時はそうしたかったでしょうね、うん、でも世間では誰もこのアーティストが誰なのかということが分からず、とりあえずなんかハッピーな楽曲がリリースされたぞということで音源をチェックしてくれた人たちが多かったのがこのタイミング、はい、なんとなくうっすらとあれは JQ なんだろうなという ね、 そうですね、ちょっとメガネとヒゲの感じがね伝わったかもしれません、はい、ただしこの TU に関しては誰なんだろうと、そう俺だったんだよって多分裏で言ってたんだろうという藤原大祐さんでございますよ、はいはい、そして続いて出たのは今年ですね、2023年5月23日、NBDK フィーチャリング梅田サイファーペココペル&ケニーダス、これがリリースになって、またアートワークは近いんだけれどもガラッとちょっと曲調の変わった、そして梅田サイファーからラッパーをフィーチャーしたということでもまた違う変化球飛んだぞと思った方いると思います。引き続き裏ではオレオレと思っていたこの方でございます、はい、そしてその後すぐですね8月2日にはプレジャーソング、これがブラスバンドグループモスとのコラボレーション、また華やかに、そして、絵柄で見える後ろにクラシックの巨匠が映っているようにも見えますが、ようにも見えます、ね、ようにも見えます、はいはい、ということで途中に何がねこのプレジャーソングの意味はここから来たのかというようなサンプリングというかフレーズがね、はい、登場して、歓喜の歌なんじゃないかみたいなことでですね、楽しんでいただけた方もいると思います、はい、これ3曲目にしてまたガラッとこのブラスバンドグループをフィーチャーして音がまたガラッと変わりましたもんね。そうですね、うん、いろんな曲を出すアーティストなんだということでまた楽曲親しんでいただけたと思いますと思いきや、その後すぐです9月14日ポップショーファースト EP 先行配信リリース、あれ顔がなんか明確に見えてきたぞという、この辺でざわつき始めた人がいるのかしら、はい、9月14日ポップショーリリースでございましたファースト EP の先行配信リリースということで、おこれもまた雰囲気のあるスタートからの楽曲、そして一気に華やかになっていく楽曲で、なるほどこんな曲を出してくるアーティストなのかと思ってしっかりと音が届き始めたんじゃないかと思っております、はい、そしてさらに間髪を入れず、だからもうあの1ヶ月おきにリリースが、起きたということでございます ね、 そうですね、10月の4日ショータイムリリース、これでメジャーデビューということでございます。これ俺でした言えた、言いたかったでしょうにということでございます。1年覆面アーティストとして活動して、音源をリリースしてきた TU、今月その正体が発表になりました。ありがとうございます。俳優藤原大祐さんでございますイコールで結びつきました。はい、そしてなんだかわざとらしく、まあ、私はもう20年以上ですねこういうメディアで MC をするという仕事をしておりますので。あ、そうだったんだそうな、まあ、説明させてじゃあね、はい、でこの2人がなぜこうつながって今日話をさせていただいているのかということはですね、
これなかなか私20年以上 MC をやらせていただいて前例がございません。おー嬉しい。初めての経験でございます。はい、長い付き合いなんですどのぐらい長いかというと、はい、僕はこの方がですね、はい、生まれる前から知ってるんですそういうことですなんならお母様のお腹の中にいる時から僕は知ってるんです。お腹にいる前から知ってる。なんならもうね、慣れ初めから大体知ってる。お腹にできるんじゃないかって予想もしてたってことですよねそう、そこ具体的にそんなに掘り下げなくても昔から知ってるんだよということでお父様お母様も僕知ってるんです昔から。ということもあって、むしろアーティスト活動をしているとか俳優さんになるなんていうのが逆にちょっと新鮮だったんです最初は。こちらこそです。 DJ をされているということが本当に新鮮です。そうですか、たくみちゃん、はい、なので僕のことを一度も藤田さんと呼んだことはないです。この方ね、今初めて藤田という名字だということを知りました。多分ね、今日の台本見て初めて知ったんじゃないかな僕はたくみちゃんと呼ばれる。僕は太陽君。ファンの皆様、初めましての方もいらっしゃると思うんですけど、はい、僕の生まれる前から知ってくれているたくみちゃんです。MC 藤田たくみです。よろしくお願いします。その言い方されると逆にやりづらいのかやりやすいのかわからないですけども、まあ、昔から知っている方がですね、こうやって華やかにデビューしたということで、ぜひ MC をやらせていただきたいということで長谷さんしたわけでございます。よろしくお願いします。お願いします。ということで、意外な、全てが意外なスタートから始まっているこの配信なんですけど、まあ、覆面アーティストっていう、ね、キャリアのスタートも珍しいですし、こうやって、配信のトークをするときに、まるでなんかね、世代は全然違いますけど、ある意味幼なじみみたいな感覚の人間が登場するというまあこれはもうこれで不思議かと思いますが、まあまあそういう人間がですね、いろいろ人となりまで掘り下げていこうと思っておりますので、藤原大佑ファンだったあなたはですね、こんな一面があるのかと、こんな写真が掘り出されてきたのかと驚いていただければと思いますので、楽しみに待っててください。さあ、では2つの顔を持つというか、2つのキャリアをもうこれ歩んでいるということでですね、いろいろお話を伺いたいと思っております。はい、この藤原大佑がなぜ TU としてデビューすることになったのか、このあたりもですね、皆さんちょっと気になる方も多いかと思いますので掘り下げていきましょう。そして最後にはですね、発表もありますね。そう、これ重大発表、はい、みんな嬉しい、喜んでくれる方も多いと思う重大発表があるよ。余すことなくお楽しみいただければと思います。よろしくお願いします。楽しみに。ではですね、どこから、もう生まれる前からとか言っちゃったんで、はい、本当に小さい時からの話していいですか。おお、なるほど。これはなかなか出てこないですよ。藤原大佑ヒストリーと出てきましたので掘り下げていきたいと思います。これでも音楽につながっていく話は小さい頃からなんですか。そうなんですよ。ピアノに出会ったのは、うん、僕2歳半。早い。2歳半で出会って、うん、今から写真出ると思うんですけど、はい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 、この写真は僕実は1歳なんですよ。こちら出るかな。あら、かわいいの。これ僕初出しだと思いますかわいい。これね、1歳です。たまにインスタとかでね、ちっちゃい頃のね、子供の日にね、あげたりするんですけど、そうそうそう、あげたりしてましたよね。なるべく僕この顔隠してる期間は音楽のことを世の中に出さないようにしてたんですよ。そっかそっか。だから写真といってもここが結びつくような匂わせはしないように、しないようになるべくしてたから、これ出してなくて。なるほど、ね、これはだから1歳なんですよ。だから、はいはい、でもなんか明確にフレーズを弾こうとしてる指なんですよ、これもうこうなっちゃってるから普通ギャーンと乗せるけど、なんかちょっとね、こう親指でこう弾いてる感じが出てるんだよな。すごい、かわいい才能がここからだけじゃない。この時からもブラスが好きだったっていう。え、これもだから直感の話なんですけど、うん、僕は今ハッピーヒューマン、はい、シングルの最初の1曲目のハッピーヒューマンもブラスから始まって、うん、僕が弾けるルーツはピアノにあるんですけど、うん、音として好きなのはブラス、管楽器も好きだよっていうところがありまして。じゃあもう完全にこういう時から。そう、これも2歳かな、2歳か3歳の時なんですけど。これ音出たの？この時からもう弾けてますから完璧に。めっちゃ吹いてる感じありますけど多分音出なくて頑張ってるなるほどね。それがまた意地らしい感じ、いいじゃないですかこれはね、世の中に出したことあるんですけど、はい、たくみちゃんも世の中より前に知ってたんですよね。そうなんですよ。これ多分このポーズだけくり抜かれて、その次の年の年賀状でうち来たいろいろコラージュされてる写真の中にこれあった。たくみちゃんいつもありがとうって書いてそうそうそう、 うわ、あ、これ2人どうだ。また悪い顔してるな、2人して。
これはね、共通のだから知り合いの結婚式の二次会とかですかね。あ、なるほど。完全に私その日蝶ネクタイしてたはずなんですけど、今日みたいに。あ、蝶ネクタイキャラでやってるんだ。違うよ。え違うよ。違うか。なんとなく合わせたな今日は。マジ懐かしいな。うわ、こんなあった。でも 撮られたの覚えてないわ。だからこれが証拠ですよ今日の。本当に知り合いだったよっていう。いや、そうなんですよ。そうなんです。この時から知ってるんです。ちょっと待って、これ違う。ちょこれ聞いてないよ。これやめ、これもう防ぎようがないところに俺いるじゃないですか今。これ俺が勝手に送ったやつだ。これ左たくみちゃんで右がパッパなんですけど。やめてください。だからこれあれですよね、あのたくみちゃんを DJ に最初にしたのもなんかパパって。そうなんです。僕あのキャリアのスタートは FM ラジオ DJ のオーディションだったんですね。でそのためにデモテープを作ったんです、うん、でそれを応募するんです。でそのデモテープを一緒に作ってくれたのがこの横にいる俺の大学の父様なんです。だから僕ね、足を向けて寝られないんです。私のキャリア、そこから私はそのコンテストでグランプリ取りまして、おーすごい。 DJ の仕事のキャリアが始まった。これなくして、この写真はなくていいんですけど、この関係値なくして私ここに座ってないんです。じゃあやっぱ DJ やるにはマイクをとりあえず喋ろうってことですか。やめてください。だがこれはもうコンプラ的にいいのかどうかもう分かんなくなってきた今。昔だからせい。これだから20歳とかです、僕が、はい、あ、じゃあ今の僕ぐらいってことですか。そんぐらいです。21とかそのぐらいでしたね、はい、そんな昔からあのそう、実はお付き合いのある方の息子さんということもあって、固くない？いや、あの写真を世に出されたら俺ダメージがちょっと、あの僕をフィーチャーすること1ミリも必要のない回なんですけど、関係値を示すということで、はい、いや違うんですよ、だからこの TU トークを第1回になってくださるというところもありますし、はい、今後もやっぱりたくみちゃんにお願いしたいんです。ありがとうございます。なんであのもう僕のファンの方にもたくみちゃんファンになってもらわないと。まずいやいや、そこはちょっと恐れ多いので、アットマークたくみちゃん誕生日とかでアカウント作ってもらわないと。やめてください。あの俺の話を広げてくるのやめていいんですよ。どんどん進めたいと思います。私 MC でございます。こちらメインでございますんでね、もうはい、もうすっごい汗出てきた、はい、でピアノの話に戻りましょうよ、はい、あの時から、そして本も吹いているあの時からもう今の原型になるような音楽がスタートしてるんだよということもあったと思います。その頃もう音楽が好きで、ね、ピアノってこう習わされてみたいなのもある、うん、ね、ストーリーとしてある人もいるじゃないですか。結構楽器や演奏するのが好きだった。 それが多分今回アーティストになった一番の根底にあるところというか、うん、なんかあのピアノを練習してって親に言われたことがなかったらしくて、もう自主的にやってたらしい。最初のきっかけは多分親がいろんなことを習わせてくれて、うんうんうん、でも続いたのがピアノで、ピアノに関しては一回もその練習しろって言われたことなくやってたんですよ。へー、じゃあもう潜在的に多分音が好きだったんだろうなっていう、うんうんうん、絶対そう。かなり脱落した人のほとんどがその、ね、やらなきゃいけなくてみたいなことで苦手意識になってみたいな、うん、あと多分先生に恵まれてたんでしょうね。あ、それもあるかもしれない、ね、先生が2人いるんですけど、うん、どっちも最高の先生で、素敵。そう、もともとそのクラシックをやってて、うん、先生大好きでやってて、その先生が転勤しちゃうってなって、あ、じゃあジャズに切り替えようっていうのが10歳のタイミングで。そういうのも全部、だから先生がそう転勤してなかったらジャズやってなかったし、ジャズが作曲に来てるんで運命だったというか、全部が自分のねキャリアというか色付けというか自分の中に吸収して、そうできてて、出会いの才能があるっちゅうのもあると思いますよこれは。そう、恵まれてました ね、 ね、それは素敵。なるほどな。ちなみにじゃあ音楽以外の子供としてはどんな子供でしたか。あえて聞きますけど、知ってんだけど子供、そうか、ちっちゃい頃の夢とかで言うと、もう本当プリキュアですよ。ほう、知らないでしょ。プリキュアも知ってるよ、だってシリーズずっと続いてるからも。プリキュアが夢だったことは知らないですよね。それは知らない。もう最初の夢はプリキュアなんですよ。どういうこと？なりたいってこと？もうプリキュアになろうと思って覚悟を決めてて。すごいな。そのどの部分？なんかこう可愛らしくもね、あの悪い人とこう向き合って。もうそんな深いことはない。もう本当だったら変身したい。ああ、なるほど、そっちね。あのステッキを持って。はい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 。これも面白くて。あの、ああいうステッキを持った作品僕やったことあるんですよ、役者で。 おじさんは可愛いものがお好きっていう、あのご存知の方もいらっしゃると思うんですけど、それは可愛いものが大好きな男の子の役をやっていて、ステッキを持ってたんですよ。
で僕はもう2歳3歳の時にそのスティッキを持って変身できると信じて毎日変身してたんですよ、はい、まあ、できてないからこうなってるんですけど、いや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 、そうだからちっちゃい頃プリキュアになりたくて、で仮面ライダーになりたくてみたいな、その後エジソンになりたいっていう変身願望からの発明願望来たね。そう来たんですよ。でもそのエジソンもまた繋がってて、ゼロから1を作れる人ってかっこいいってなったところから曲を作るようになった。すごい、全部繋がってんだ。そうですよ。すごい筋通ってる。すごい。でですよ、我々が認識しているのはもちろん TU としては覆面だったので分からなかったっていうのはあるんですけど、キャリアとしては俳優の方が早いですよね。そうですね、うん、この見た目黙っちゃねえって思ってると思うんですけど、皆さん僕もずっとそう思ってはいるんですけど、ごめんなさい、たくみちゃん今隠れちゃってどうしよう、たくみちゃんファンがいいの、もう俺を押すのやめなさい。だってもうこれドラマだけ見ても、言うてだってスタートが2020年でしょ、はい、でまだ23年終わってないこのタイミングでこれだけの作品、しかもね主演作もあって、で映画も出ててと、すごいことになってますよこの 2,3 年が。はい、こうトントン拍子のこう俳優業がっていうのもありつつ、今もう話でも前半ですけど、はい、どれだけその音楽が脈々と藤原大祐の中にこう流れているのかっていうのはもうみんな分かっちゃったから、俳優もやりながら変な話ちょっと音楽も自分の中でどう表現するかっていうのは頭にあったんですね。そうですね、この最初に事務所に入る時から、あの音楽とあのお芝居っていうのはどっちもなんか学ばせてもらってて、うんうん、でどっちから出るかっていう時に最初に役者がスタートしたっていうタイミングというか、はいはいはい、あの人の巡り合わせもあって役者がスタートしたんですけども、うん、最初から事務所に入る時から音楽をやること実は決まってて、その自分の願望としてもね、願望としてもそうですし、いろんなスタッフの皆さんとお話しするっていうのもっていうのもあって、うん、コンビで決ま実は決まってて、うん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 、その中で本格的に活動を始めたのがこのまあメジャーデビューする年の、だから役者業でいうとこの恋する母たちの時にはもう実は僕は曲を作ってるんですよ、最初の、ここに書いてある最初の。そっか、作る作業もしなきゃいけないから、最初1年間は僕が本当に学ぶ期間だったんで、はいはいはい、自粛期間、家にいなきゃいけない、うんうん、学校もないって時に、ね、うん、この時間を何かに使いたいって思ってまず曲を分析し始めたというか、ほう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 、こういう風に音積むんだみたいな、うん、あドラムがあってベースがあってみたいなことから始まって、じゃあこのコロナ禍さえも自分のキャリアに結びつく活動に変えてたと。なんか悲しかったんですよ、学校なくて友達会えなくて。そうよね。でなんかお仕事も始めたてぐらいで、うん、なんか頑張りたい時だったのにできなかったし、はいはいはい、なんかこれをどうポジティブに変えれるかっていう、うん、そのハッピーヒューマンな要素が出てきて、うん、曲を作ろうっていうところから1年間始めて、うん、でこの恋する母たちの間ぐらいに僕が最初のデモを、うん、あの今の事務所のスタッフの皆さんと社長に聞いていただいて始まったんですよ、うん、その時はだって初めて作ったわけでしょ。初めて作りました。どんな感じの手応えだと思われたんですかね、これね。僕的にはだから聴いてる曲と出来上がった曲のクオリティの差がもちろんありすぎて、うんうんうん、なんで俺の才能はこんなないんだよっていう悔しさの中で、でもデッドを決めてたんですよ、うん、締め切り、お締め切りを決めてたから出さなきゃいけなくて、はいはいはい、こんなものしかできないんですけど、まあ、とりあえずまあよかったら聴いてくださいっていうので、うん、あの聞いてもらったやつがすごい好評をいただいて、お、あじゃあこれはちゃんともう今からデビューしちゃおうみたいな。あそこでもうやりたいやりたいとは言っていたけれども、実際じゃあぶっちゃけどうなのと思われて来た最初の音源で、あこれいけるんちゃうんってなったってことですよね。チームがなってくださって、うわすごっ、そこから今 の, そのレーベルとかがつながって今があるっていう。そう実は結構昔から話は進んでて、うん、でもやっぱり一歩一歩進んできたというか。じゃあそのファーストオリジナルを作りつつそれをみんな聞いてもらって、でも自分の中で の, その研究したり、この研究と自分の作った作品のその誤差言ってたやつがどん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 縮まるようにっていうのは、もう2曲目3曲目作ってってどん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 研究制作研究制作。僕がデビューしたのが2022年の11月11日ですね、だと思うんですけど、それまで2年あるじゃないですか、うん、この間も僕はずっと曲を作ってて、で1年間僕は英語の曲しか作ってない年もあるんですよ。なんかいろんなこと考えてて、うん、海外からやった方がいいんじゃないかとかいうプランもあって、ほうほう、うんうん、それで一回全部英語で曲を作ってた時期もあって、その時期に結構音は作れるようになってきたんですよ。へでその後そのレーベルの皆さんとかと話し合って、うん、
日本語に変わってって今のスタイルになったんですけど、うん、そう結構長い期間が準備期間があったので、ははそう徐々にすごい、だこの 1,2 年で急激にっていうのも一方でありつつ、時間があったからしっかりじっくりといろいろ試して、こっちはどうあっちはどうみたいな試行錯誤もちゃんと練ってからのってことですね。だこのインディーズ期間というか覆面期間もすごく僕にとってはありがたくて、うん、まあ、もちろんその覆面にした理由は別にあるんですけど、うん、活動していく中でやっぱハッピーヒューマンの時から作曲の仕方とか、うん、もちろんクオリティも上がってきてるし、うん、なんかその歌とかもそうだし、今回この初めてのライブを通しても、はい、なんかどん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 ステップアップしている感覚があって、うん、なんか毎日楽しく過ごしてます。いいですね。これでもね、我々はこう出来上がった作品しか、そして、パフォーマンスされた姿しか見ることができないんですが、とはいえその2020年から、もしくは音楽をやるんだけど、じゃあ作って歌うんだけどっていうのをみんなに知ってもらう過程も結構大変だったとは思うんです。うん、そうですね。ね、クリエイター気質の人はね、歌わないで楽曲提供するなんて人もいますから、うん、これ自分で歌ってってこともあると思うんですけど、じゃあこの皆さんに僕は歌いたいんですと、うん、で曲も作るんです、一番最初にやることって歌ってみせたりしなきゃいけないじゃないですか。はい、覚えてますか？覚えてますよ。だって今まで人前でそんなね歌ったこと、いやほら学園祭でいっぱいライブやってとかっていう下地がある人もいるわけさ、うんうん、自分でねライブハウスブッキングして、ね、バンドやってみたいな人もいますけど、うんうん、そうですね。 TU の場合は何が一番最初の自分のボーカルを聴いてもらうチャンスだったんですか？僕の曲を初めて歌ったっていうのはそこですよね。おお。そのこのここの地下室、このレーベルの地下室で本当に偉い方々に来ていただいて、うんうん、僕の曲を初めて披露したんですよ。はい、これは伝説の、もうこれ皆さん知ってる伝説の一日っていうそうなんだ。これ伝説の一日なんですよ。まあ、詳しくはお話できないですけど、はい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 、まあ、いいこともあり、ちょっとやらかしちゃったところもあり、もう僕のチームにとって伝説の日だった。なるほどね。ファーストコンタクトでこう歌うってなった、その歌がてんてんてんということですか。はい、まあでも今だから繰り返しますけど、こうやって音源ができてるってことは、その後にしっかりとしたものが出来上がってこそということで、まあ、伝説の一日と本には言ってますけれども、結果ここに来てるんだぞということだけは分かっていただけるじゃないかと。でもポジティブなんですよ。はいはいはい、それをが元に今の方々に知ってもらえて、うん、一緒にやろうってなって、はい、あとその出来事があったことですごくチームも深くなったし。おお、いいですね。これでもシンプルでもう元いな話なんですけど、これ TU というアーティスト活動をこのままイコール藤原太夫で最初からやることもあった、できたんですか？なんかこう覆面にする理由はあったんですか？確かに最初はもう本当に太夫藤原としてやるっていう話で始まってたんですけど、うん、途中から覆面っていう話になって、うん、なんかこの意図がなんかやっぱ役者が単に始めたっていうふうに言われちゃうのが悔しくて。そっか、スタート地点がね、やっぱ世の中の皆さんは先っちゃ先ですもんね、世の中で役者の方を先にしてくださってるから、うん、役者が単に始めたって言われちゃうのがなんかちょっと悔しくて、うん、自分で作詞作曲アレンジしてやってるっていうところをもっと前面に出したいというか、はい、音で勝負したいというところから一回覆面で勝負してみたい、うん、そこで何か得られることがあるんじゃないかっていうので、このそれこそこれですよ、このアーティスト写真を使って僕は活動してました、うん、そういうこともあったのね、はい、じゃあこのアーティスト名はどうやって決めたんですか？アーティスト名はね、これいっぱいあるんですけど意味が、うん、この TIU、 I だけ小文字、うん、まあもうパッと見太夫じゃないですか。はい、まあ、そこもあるんですよ、もちろん読めますね。A と Y を抜いて太夫、うんうん、あとは This is the showman for you っていう、このこれが皆さんのためのショーマンですっていうようなところの、まあ、I だけ小文字にした文章っていうのが今プロフィールに載ってるんですけど、それの TIU、うん、あなたのための for you で大文字の U だけで、はい、っていうのもありますし、まあ、いっぱいあるんですよ実は。日本語だとこの太夫と太夫とあなたの間に I がある、いろいろ掛け合わさってて。できますね。でもなんか一番はやっぱりその呼びやすさ、うん、僕学校で TU って呼ばれてたんですよ。おお、これも TU じゃないですか、はい、で TU って呼ばれやすいんだなっていうところと、うん、やっぱ
ゆくゆくは海外まで頑張っていきたいっていうところがあって、うん、海外の方にも呼ばれやすいニックネームみたいなところっていうところから探し始めて、はいはいはい、全部がうまくいったのがこの TU だったっていう。いいですね、全方位の、はい、はい、という TU、 皆さん馴染んでいただければと思いますですね。ではですね、このじゃあ1年の話さらに掘り下げていきたいと思います。ようやく、こう地上に出たというか水面上に出たという感じではあるんですけども、はい、覆面時代にただただ音源が出ただけじゃなくて、なんかその世界観を作り上げてったなというか、この音楽のイメージがちゃんと伝わるようにリリースがあったなっていうイメージもあるんですよ。だ今となっては、え、じゃあ TU ってどんなアーティストって言われた時に、これとかこれとかってこういうアーティストだよ、例えばちょっとハッピーになれるアップリフティングな気持ちのある楽曲が印象的とか、伸びやかな歌声とって、ちゃんとみんながこう TU ってどんなアーティストって人に言われたらちゃんと紹介できるところまでアイデンティティができたような感じがするんです。がしかし本人はどう思っていたのかっていうところも含めて掘り下げていきます。この1年一番最初にハッピーヒューマン出しました、はい、で JQ が、関わってるよっていう話はすぐ出たので、はい、なるほど、あのクールな、あのナルバリッチの JQ かみたいなイメージも皆さん最初は持ったと思います、うん、あれが出た時どうでしたか。いや、これはもう本当に JQ さんには頭が上がらないというか、だってまだゼロのアーティストで、うん、ライブハウスのライブもしたことないっていうアーティストにこうやって協力してくださって、うん、今回この総合プロデューサーという位置で入っていただいて、学びが多かったですね。やっぱ JQ さんもう第一線で活躍されてて、はい、もう長いですから、うん、なんかその貫禄もありますし余裕もありますし、なんか僕ってやっぱりそのがむしゃらにもう何でも走るみたいなタイプな人間なんですけどJQ さんってその緩急もあるし、でももうとんでもない音楽バカだしそれこそレコーディングアレンジのラリーも僕させてもらってて、うん、この JQ さんからいただいたものに、最初の JQ さんからもらったものがすごいアレンジだったんですよ、うん、すごいっていうのは結果めちゃくちゃポジティブなんですけど、ここの場所をここに持ってくるんだっていうような、そのメロディーの位置まで変更しちゃって、うん、展望も変えるような、うん、攻めたアレンジだったんですよ、うん、でそれに対して JQ さんもちょっと攻めてるから、嫌だったら全然戻してもらっていいから、うん、でも俺はこれが好きだから送ってみたよっていうふうに注いでくださって、そのアレンジが来て、うん、でそれに対してそこを活かしながらちょっとブラス乗せてみたりとか、いろいろやってラリーをした上に、レコーディングも僕これとんでもない時間かかってるんですよこだわりの、もう本当に一日中やったみたいな、なんか具体的な時間出したら怒られそうなんで言う出さないですけどとにかく凝りに凝ってしっかりと、それに全部 JQ さんが付き合ってくださって、最初から最後まで、なるほど、すげえ、一緒にこだわってくださった楽曲なので、うん、学びもありますし、やっぱり最初の曲で思い入れもありますね、うん、いいですね。でまあ、世に楽曲が出てこうやってじわじわじわっと広がっているって中で、じゃあ単純に覆面で曲を次々とリリースするだけじゃ、なんとなくそのアーティスト像というかアーティストの世界が伝わりづらいみたいなところも絶対あったとは思うんです、うん、そこでキャラクターがいろんな物語を描く、いわゆるコミックっていうんですか、はい、これがねすごく僕ハマって、あ、本当ですか。要するに曲と曲の間にあるなんか気持ちみたいな部分は彼がこう補完していくというか、そうなんですよ。彼がティティっていう、うん、TITI で愛は小文字でティティっていう子なんですけど、はい、彼を中心にこの覆面期間は活動していたというか、ミュージックビデオも彼が主役から始まっていて、うん、このコミックもティティが主役というか、うん、彼が旅をしていく先に TU がいるというか、はいはい、だから僕の代わりに表現してもらってましたずっと、うんうん、でまたそのアップリフティングなイメージがあった中でちょっと寂しさをこう醸し出すような物語を歩んでいくティティが、またその明るい光と照らし出しているものが明るいだけじゃない部分をちゃんと補ってくれるというか、そうなんですよ、ここが絶妙にね、ティティとは何なのかって説明したとしたら、うん、TU の影なんですよ。おお、やっぱりそうだ。 TU の影から生まれたまあ、キャラクター、まあ、生物というかがティティで、うんうんうん、なのでこの MV の中でも光に照らされたりとかそういう描写があったりとか、そういうことを知ってからもう一度見返すといろいろ面白いので、ぜひ見ていただければなと思います。だから SNS 戻ってみてください、はい、いや、そうなんですよね。でそこの気づきも多分あった方もいると思います。にしてですね、この1年
改めて、まあ、世の中に音楽が出てこうやって藤原大祐ですっていう形になりましたが、まあ、そんなに簡単に単純でポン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 いったかなって、その試行錯誤もあったわけじゃないですか、うん、どうでしたかこの1年。いやもうずっと言いたかったっすよもう早く顔出したい、もう勝手に出しちゃおうかなって思う何回も思いました。そしたらね、せっかく作り上げた世界観がね、いや本当そうですよねいやでもやっぱりなんかその歌ってる表情を世の中に出せないっていうのがやっぱ一番難しかったところかなっていうのはありますね、うんうん、そっか、単純にライブしたいと思ってもちょっと待ってって話ですね。ライブもできないし、弾き語りも上げれないし、うん、MV にも出られないし、そうだね、何か、なんか聞いてくださいとかも、うんうん、体として表現できない、はいはい、やっぱ文言になっちゃうし、うん、なんかそういうところの制約が多くて、うん、そうだね、もどかしい気持ちもありましたし、あとはやっぱり一番良かったなって思うのはその1フォロワーの嬉しさを知れたこと、うん、1リスナーの嬉しさを知れたこと、なんかやっぱりその役者として画面を通して出てると、うん、どれだけの人数に見てもらえててっていうのがやっぱ分からない、うんうん、だからたくさんの方に見てもらえてるんだろうけど一人一人の顔が分からないっていうところで TU で始めた時に0から1になった瞬間、うん、1が2になった瞬間全部僕覚えてて、うんうんうん、でその中でこの藤原大祐を知っててくれた方がこれ大祐くんなんじゃないって気づいてくれたタイミングとか、なんか一個一個のありがたみをかみしめる1年間だったんで、うんうん、なんかその当初このアーティストを始めるときはもう一瞬で曲バズって売れてもう東京ドーム行ってやるぐらいの気持ちで始めたんですよ、もちろん、まあ、高ぶってたんで、でもなんかその覆面期間を通していや違うなと、うん、音楽はそんな甘くないし、うん、一人に対して届けたいっていう思いがすごく強くなって、おーいいですね。だから覆面期間の間数百数千ぐらいのフォロワーのところから、うん、あの曲はありがたいことに再生回数を何万回か行ったりして、うん、あの徐々に徐々にこう知れ渡っていくっていうこの過程を楽しめたし、今後もなんかこの感覚を忘れずにやっていきたいなっていう、うん、これちなみにその存在とかこうやって聞いてくださる人っていうところです、うん、そうですけども、音楽的なところで むずいぞとかつまずいたみたいなことってありますか？音を作っていく上で、まあ、もちろん僕結構曲を作っては壊しちゃうんですよ。お結構いいとこまで来たけど全部作って、うん、送ろうって送信ボタンを押す直前に、うん、いやこれじゃダメだって言って全部消してもう一回やり直すんですよ。ことが結構多いんですよそれは結構ドラスティックですね。そうなんですよ。だからあの一番変わったので言うと、ハッピーヒューマンは僕が数あるデモを作った中から、うん、僕のチームがみんなが絶対にこれでいきたいって、うん、最初の曲目はハッピーヒューマンでいきたいって言ってくれて決まったんですよ、はいはいはい、うん、で NBDK の曲に関してはもうブワーって何個か作ってこれにしようって決めた、うんうん、選ぶ系だったんですよ。でもプレジャーソングに関しては僕が決め打ちで作った曲なんですよ。で今回そのベートーベンをサンプリングするっていうことを決まった上で作り始めて、はい、うん、クラシックを勉強するところから始めたんですよなんかなんか徹底してるね、クリエイティブに関してはね。変なんですよ。やりすぎちゃうところがあって、うん、やっぱそのベートーベンという名だたる方の音をサンプリングさせてもらうっていうことで、うん、失礼があったら嫌だし、ルーツまで知ってから曲を作りたいって思いがあったから、そういうことか。論文とかいろんな本を読んだりとかして、ベートーベンというかクラシックの原点、うん、まず調べて、ベートーベンを調べて、そこから始めたんですよ。そしたらもう世界に入りすぎて、オーケストラの曲になっちゃったんですよ。配信に出すような曲じゃない、まあ、なるよね。そこまでこうグッて入ったんだもんね。それでちょっといいの要素が強くなっちゃったんですよ。作ってたら弦が効いてきて、はいはい、であこれじゃないなと、うん、あの顔出しの最後の曲っていうのが決まってたんで、うん、ここはハッピーな曲にしたいっていう思いから、それまた全部送信の前に全部消してオーケストラまで全部こうやって弾いたのにすげえ全部一回消して今のプレジャーソングができたんですよ。はあ。でもバカみたいに明るいのにしようと思ってリフはイエイイエイイエイが始めたっていう、はいはいはい、そういうのはありました、ね、へー、すごい。できたものができたわけじゃないんだ。実はそうなんです。スクラップ&ビルドを経てだ。すごいな。いいですね、うん、そんなことがありました。この深掘り続けたいですねじゃあやっぱその制作とかイマジネーションを形にするっていう試行錯誤なんかも全部もうちゃんとね、それこそそれもったいないよって言われるような状態までも全部経てるんだね。そうですね。あとはなんかその旅を通してやっぱりその
さっきも言ったんですけど、数字がバーンと伸びるわけじゃなかったし、うん、いろんなことにつまずいたりとかもしたし、そういうところの経験が歌詞に生きてきてるというか、はいはい、やっぱりハッピーヒューマンはなんとなく自分はすごくポジティブで、うん、本当にハッピーヒューマンそのものっていう歌詞が描かれてるんですけど、 NBDK からは遠回りっていう歌詞が入ってきたりとか、 なるほど、ね、なんかその時に感じたことを言葉にしていく、はい、楽しさと美しさを知って、だからなんかその EP の中のいわゆる EP 曲って言われる曲には、うんうん、なんかそのより自分と向き合った本音の曲が増えてきてるのかなっていう感覚はありますね。じゃあちょっとせっかくですから、まあ、リリースになったばかりですし、10月4日ファースト EP ショータイムこれリリースになりました、10月4日これ10代最後の日だったわけですね、はい、ある意味本当に記念の日にリリースということで、これちょっと掘り下げていってもいいですか。はい、じゃあ聞いてっちゃいましょう。ちょっとずつ行きますよ。だから曲順に、はい、このショータイムの曲順に話を伺って、皆さんには見て楽しめるようにですね、はい、ちょっと構成作りましたんで、お1曲目からいきましょう、はい、まずはですね1曲目 TU ファースト EP ショータイム、この曲が入っております。 Just Something Beautiful。こうやって始まってきます、はい、こんな感じにしてちょっと見ていただきながら聞いていただきながらお話を伺っていきます。これ1曲目っていうのはもう自分の中ではあったんですね。そうですね、ハッピーヒューマンのリリースから始まったんですけど、うん、EP の最初の曲は改めて作りたいっていう思いが強くて、うんうんうん、っていうのはハッピーヒューマンの前を描いてないなって思ったんですよ。ほっほー、なんかハッピーヒューマンって、まあ、バーイっていう言葉から始まる旅立ちの曲なんですけど、うん、旅立つ前、うん、描いてないなって思って、はいはい、EP の最初の曲は新しく作りたいっていうのからこれを作ったんですよ。いわゆるエピソード0みたいなことですよね、うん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 、TU がなんでこの旅に出たいと思ったのか、 TU が何を目指しているのかっていうところを深掘りした曲を1曲作りたいなと思って作りました。そんな意図があったからハッピーヒューマンの前にこの曲が入っているということでございますよ、はい、だからこれ歌詞ももちろんリンクしていくから、そうですね、このタイトルもただ美しい何かっていう和訳になるんですけど、うん、なんか自分の中で俺何のために活動してんだろう、音楽だけじゃなくて役者も含めて、うん、何のためにこう表現者としてやってるんだろうって考えた時に答えが出なかった、うん、もちろんなんか笑顔とか、うん、困ってる人助けたいとか、うん、あるんだけど一個に絞れって言われたら絞れなくて、でもなんかよく考えたらそれってなんかただ美しいなんかなんだろうなって思ってそのままタイトルにしたっていう、わかるわかる、その目的がずっと同じでずっと明確だったら逆にすごいもん、うん、なんか逆に特定したくなくて、うん、抽象的だからこそ追い続けられるんじゃないかな、わかります、思いもあります、わかります。そしてこうやって始まった2曲目、これはもうみんなもうあのタイミング的にもおなじみの2曲目はハッピーヒューマン、はい、どうぞ。いや結構いい衝撃を食らいましたよ僕は。これ、あ、本当ですか？初めて聞いた時にめっちゃかっこいいじゃん、あ、嬉しい、めっちゃかっこいいじゃんって思いました。だこれこそさっきあのティティが主役のこれはムービーで、うん、そうですよね、一切僕はあ、実はでもこの最初のふふんっていう笑ってるところ、あれ僕ですか、ね、あ、実写だ、ちゃんとそこも挟み込んで、あの僕のチーム本当にあの愛があるしメルヘンなんですよ。もう考えがメルヘン大好きなんですよ。だ全部に意味があるんですよ、 MV の一つ一つにも、はいはい、この最初で言うと僕のフフっていう笑顔から、うん、この光が出てそれをティティが追っかけるっていう、はいはい、全ての始まりを表してて、はいはいはい、で細かいところに一個一個見ていくと全部に意味があるんで、
なんか想像してもらいながら何度も楽しめるかなと思います。いいですね。考察ブログ上げてもいいんだよ。いや本当にそんな感じです。いやいいですね。だから本当もう何度も見てね、ゆっくり見て、もしかしたらこの EP 全部通して歌詞を紐解いたときにまたここに戻ってきてもまた違う視点でものが見られるかもしれませんよね、うん、はい、というハッピーヒューマン。そして続いて先ほどちょこっと話も出ましたけれども、3曲目は NBDK フィーチャリング梅田サイファーペココペル&ケニータス。これは僕の体ですね。これ生身のちゃんとした藤原大祐さんなんでございますね。はい、これはあの前回が絵本、まあ、2D だったところから、うん、この 3D の世界にティティが来たっていうところが最初の冒頭であるんですけど、僕的には嬉しかったですね。このティティを 3D で動かしちゃう僕のチームがすごすぎるんですよ。これとんでもない技術じゃないですか。うん、もうそういうところに僕のチームの愛があるんですよ。実写とクロスオーバーさせてね。でもう梅田サイファーのお三方にも出ていただいて、うん、これ実際にレコーディングの日に一緒に撮ったんですけど、はいはい、本当に最高の兄貴ですよ。いいですね。メジャーデビューのタイミング、みんなでハンドクラップして、メジャーデビューのタイミングでも皆さんあの SNS 上げてくださって、うん、あのメッセージくださって大好きですって送ったんですけど、はい、俺も大好きだぜってみんな言ってくれました。ありがとうございます。そんなやり取りもあります。いや本当にありがとうございます、うん、さあそんな梅田サイファーから3人ペココペル&ケニーダズをフィーチャーしたのが3曲目に入っております。ここでもう結構いい緩急もついてるなと思って、さらに4曲目プレジャーソングでございます。これは出ちゃってますね。これは出ちゃって、それ出ちゃってますね。これに関しては出しすぎちゃった。そうだね、あの圧倒的にあのかぶってメガネしてるけれどもあの隠してないからね。もうこれはもう欲求が出ちゃってますね。出たいっていう。そういう気持ちが反映されてたわけだね、このね。やっぱこの曲をどうしても僕が出て、うん、この後出てくるんですけど、皆さんモスの皆さんと、うん、あのコーラスの皆さんとダンサーの皆さんと一緒にやりたいっていう思いから、覆面じゃなくていいやってなっちゃった。なるほどな。長い目で見た時にこの MV を残したいっていう思いが強くて。あ、なるほど、そういうことか。はいはいはい、順番やタイミングというよりもこうやってこの楽曲で、うん、今後この曲はずっと残っていく曲、全部そうですけど、うん、特になんか華やかだし、はい、ライブ映えすると思うので、はい、します。愛します。愛しますよ。そうだから、これはあの気づいてくださってた方はもう出てるじゃんっていうふうに言われてたようなMV ではあるんですけど。いいと思います。でもタイミング的にはね、ああやってこうちょっとずつ、ね、そうですね、口元だけだったのが姿になりという順番もあったから、もうありだと思いますけどね。まあ、この時にライブのその受付とかが始まったんで、うん、もし出してなかったら、うんうん、あの僕のファンとして応援してくれてる方は押せないですよね、購入ボタン。なるほどね、そうですよね。いや結局誰なのみたいな、はいはいはい、だったら行きたかったって言われちゃいかねないもんね。そういう意味で言うと良かったのかもしれない。いいです、ね、ここがいいんですよ。このケイレブさんの6の出し方最高ですよ、見てください。これがいいんですよ。あー、いいね。絶対日本人じゃしないですから。かっこいい。このグローバルな曲になってて、ねえ、本当嬉しいです。いや、いいですよ。なんかこうゴスペルの教会でみんながわーっと歌ってる感じとか、なんか国を越えてなんか一つのもとに集まってくる、まあ、それがもちろん歓喜の歌だったりとか、うん、あれも本当に世界中でね、いろんな人たちに親しまれてる音が入ってくるっていうところもそうだし、それこそもライブでみんなと歌いたいですよ。うん、そうよね。ゼップもありますから。
いや、いいですね、はい、これちょっとまたまた後でゆっくり見よう後でまたゆっくり見よう。さあ、ということでですね、今1曲目から4曲目、これ一言で言うと MV でご覧いただきました。はい、これあの皆さんですね、来ていただいた方もいらっしゃると思います。リリースがあった、これなかなかレアだと思うんですけど、リリースがあった次の日にライブがあります、はいはい、みんなはあの耳なじみを一生懸命させながら行ったとは思うんですけど、はい、もう次の日なんだみたいなね、うん、びっくりした、日程の組み方でしたけど、でもあのそのリリースの時に言いました、10代最後のって言いました、うん、そのライブ当日が20歳の誕生日当日と、はい、これはもうこの日程組むしかないそういうことです。そういうことでございます。うちのメルヘンチームが考えてくれるおしゃれ、もうやってることと会場ちゃんと抑えてありがとうございます。という10月5日記念すべき日でございました。ビルボードライブ東京でのファーストライブということで、足を運んでくださった方もいると思います。はい、でなんでこの話に持っていくかというと、今日曲途中で止まってんじゃん話がと思ってるじゃない、もうちょっと待っててね、今から話するからね。先にそのビルボードライブ東京のライブはどうでしたか。ビルボードライブのファーストライブ、はい、あれ我々俗に言う2回回しってやつなんですけど、あのファーストステージとセカンドステージがあって、はい、ビルボードライブ東京、まあ、大阪もありますけど、あのビルボードライブって比較的こう2セットでね、うん、1日2回公演っていうのがなんかベーシックになっている時間の振り、うん、割り振りで、ファースト公演セカンド公演ということで、僕は2回目の公演を見させてもらっておりましたけれども、うん、最初の最初は見る側も緊張してたんじゃない。いや本当にそんな感じでした僕も正直緊張してたし、うん、あの皆さんも TU としての僕を見るのが初めてだったっていうのもあって、なんかすごく緊張感があって、でもなんか僕的にはそれが心地よくて、緊張感のある中で初めて僕の曲を聴いてくれる、生歌を聴いてくれる、その空間が僕的には本当に幸せだったし、なんかあの本当にいい緊張感だったかなって僕は思いますね。でセカンドのステージは緊張感も程よく解け始めた、でもこのライブをどういうふうに作っていくんだっていうのをなんかちゃんと呼吸を合わせ始めたなっていう感覚があって、要するにここは拍手していいの、ハンドクラップなの、騒いでいいので、ちょっとコロナ禍もあってみんなちょっとこういうところであんまり大きな声出しちゃいけないんじゃないかみたいな、まだまだ全体的なムードあるのよどこ行っても。そうですね。そういうのも含めてここは歌っていいんだよ、ここはみんなで騒ごうよって一つ一つこう言ってくれて、あ、こういうとこでちょっとあのおしゃれなね、そうですね、場所なんで普通じゃないから、ご飯を食べながらとかお酒をたしなみながらみたいな場所でもあるので、初めてそういうところに来たって方もいると思うのよ、うん、だからちょっとあ、なんかどうしていいか分かんない、マナーって どうなんだっけ、俺が逆でもそうですもんなるよ、ね、どうすりゃいいのってなっちゃいますもんでもこれがスタートで、みんなでこの曲をこういう風に楽しんでいこうっていうのがなんか見え始めた感じがしたのよ。そうですね、なんか2公演目に関してはより僕自身のやっぱ緊張がほぐれてきてたのもあったし、1公演目のフィードバックをして、僕の中でこうしたいっていう欲が出てきたので、なんかそこをうまく、なんだろう、改善して、よりいいライブができたのかなっていう、まあ、1公演目は1公演目の良さがあって、ね、緊張感のあって、初めての TU が出た。で、2回目はその1回目を通してさらになんか盛り上がるライブになったっていう、なんか今後のライブがより楽しみになるようなライブになったかなっていう。正直あれから5日しか経ってないんですよ。あ、そっか。そういえばそうね。で僕なんかいろんな他の仕事したりとかしてて、まだ正直興奮が収まってなくて、はいはいはい、あのライブの後のランナーズハイにならぬライブハイみたいなやつがまだ収まってないんですよ正直。あ、いいですね、なんかずっとふわふわしてて、うん、いいじゃない。そうなんですよ。でこれ見てくれた方もですね、今後どういうふうに盛り上がっていこうかなっていう想像を巡らせながら、また次の約束をね楽しみにできると思うので、なんかあれを見てた貴重な方々はですね、なんか本当宝物の一つになったんじゃないかなと僕は思う、そんなライブだったと思いますよ。でもこれ見れなかった方にも見せたいんですけど、どうにかなんないですか。いいこと言っちゃってしょうがないな。じゃあ話を、時を戻そう話を戻すよ。そう、ここで伏線を回収するのだよ。我々は EP をどこまで紹介した。1曲目から4曲目までだ。来た。まだ5、6、7が残っているんだよ。さあ来た、さあ来たぞ。ライブの映像、しかもまだメディアのどこにも出ていないライブの映像を、ここから楽曲解説ということでやっていこうじゃないかというのがここでございますよ。はい、会場から拍手も飛び出しております。画面の向こうで拍手してくださってる方ありがとうございますそれじゃあ参りましょう。 TU ファースト EP のショータイムの5曲目ということで、
ビルボードライブ東京のライブ映像でお届けしましょう。5曲目はポップショーです。どうぞ。This song is for you. I am one of the ladies. うん、見入っちゃった見入っちゃったこんな感じでやってましたね。やりましたね。みんなのハンドクラップも印象的でしたよ、この曲は。あ、嬉しかったっす ね、 ねえ、いいんですよ、ハンドクラップしていいんですよ、みんなで。そう、僕無駄なこだわりがやっぱ多いんで、絶対にバックノートを出したくないんですよライブで。ああ、なるほど。あの重ねが多いじゃないですか。用意したハンドクラップのねサウンドをね、歌とか歌とかも含めて、うんうんうん、重ねたくなくて全部生でやってるんで。なるほどな。だからまだやっぱりそのファーストライブということもあって、うん、まだまだこれから上いけるなっていう、うん、うまくなるかな。いい手応えです。そうです、思いますけど。でもなんか僕の思いを、この生の思いを歌を通して届けられたかなと思ってます、うんうんうん。熱量のあるステージにだんだん引っ張られていくって感じはあったな、うん、いやこれもねずっと見てたいんですけどね時間に制限が私ございまして、今日は、はい、進行しなきゃいけないんでございますよ、はい、続いてって言われるのがね画面越しに聞こえてくるんですけど、うん、次行きたいと思います。はい、すいません、TU ファースト EP ショータイム、ここからライブ映像でご紹介ということでございまして、はい、6曲目に参りましょう。6曲目は Take It Off Alreadyめっちゃいい発音ここに生きてくる生きてくる帰国子女がこの曲好きだ。結構多いですやっぱ音楽好きは。そうそう、かっこいい。どこか怖くて幻想に手を出した鈍いタラカン It's already too late for me そこならないのに曲調とライティングとちょっと大人っぽい感じの。いやだからライティング初めて僕見たんだよ。あ、出てるとお客さんしか見てないから自分がどう見えてるのかわからないから。これやっぱねかっこいいんですよ。いやすごいっすね、うん、パキッとした感じのね。まあ、でも恥ずかしいっすね自分のライブ映像見る。本当、うん、めちゃめちゃ良かったっすよ。本当ですか。うん、かっこよかった。そうなんです。これまたねお二人がすごいんですよキーボードガクシさんとドラムス吉尾さん、これとんでもない人たちですからね。ファーストからこんな方々にやっていただけるっていうのは本当恵まれてて、演奏がもうキレッキレなんですよ、ね、来てくださった方は多分分かると思うんですけど、うん、このキーボードの角度、そう弾いてるのがね手元が見えるようにめちゃめちゃ斜めになってるんですよ。そうなんですよ。でしかもキーボードも4つか5個並べてて、ね、いやで吉尾さんもずっと楽しそうに弾いてくださって、うん、でもこう回したりそうパフォーマンスがお互いにあって、ね、スティックさばきがかっこよかったですね。いやでもやっぱねあの音圧で聴くのはねまた音源と全然違うね。そうですね、結構アレンジもしたんだよね、うん、今回、うんうんうん、
いや、いいんですよ、これがまたライブのチャンス、また皆さんね、ぜひ見ていただきたい。また編成も変わったりもすると思いますけど、こうダイナミックに音を浴びる感触っていうのがね、特に低音がやっぱかっこよかったりもする楽曲、印象的なのありますから。僕低音マニアなんで本当に間違いない、下ばっか積んじゃう、間違いないというね、その辺もライブで多分こだわりが出てくると思うので、ライブもぜひ楽しみにしていただきたいと思います。はい、さあそんなことを言いながら、あ、いよいよラスト曲になっちゃいました。 TU ファースト EP ショータイムラスト曲、これもライブの映像でお楽しみいただきたいと思います。7曲目はナーナナ。いやー、一回ピアノミスしてるわ、悔しい悔しい、まさかの最後ここ来て反省するっていうね。いや悔しい。いやでも見せちゃいましたね、このピアノ、この跳ねたピアノを弾きながら歌えるところを見せちゃいましたね。そうですね、今回結構ピアノ弾きながら歌う場面、いやめちゃめちゃかっこよかったんですよ、あのピアノがね、ただの伴奏じゃなくて、こう跳ねたこうリズムが飛んでくる感じのピアノが弾けてさらに歌えるっていうね、奥の手出しちゃいましたねみたいな。まだまだっすよ正直、悔しいっす。本当俺結構この曲で見た時感動したけどね。本当ですか、かっこよかった。いや伴奏して歌う人なんてね、シンガーソングライターでもいっぱいいるじゃないですか、うん、でもこのジャジーの跳ねた感じでっていうのが、これはもうフィーリングがないとできんよって思いながら見てましたよ。嬉しいです、うん、でもこれだけ演奏して歌えて、ライブでこういうことをやってみたいってありますか。結構実現できた感じしますよ、ファーストライブにして。やっぱりでも僕がライブを好きな理由って、うん、全部の一体感なんですよ、うん、なんかもちろんもっと近くで会えるイベントとかあるかもしれないけど、はい、ライブが一番好きというか、うん、なんかその弾いてんのも歌ってんのも出てる側なんだけど、なんか全体で曲を作ってる、その瞬間はみんなで音を作ってる感覚があって、だから今回は会場のこともあったし、なかなか声を出せなかった部分もあったと思うんですけど、はいはいはい、次回もらえるから、うん、もうみんなには好きなように歌ってほしいし、うん、好きなように踊ってほしいし、あの恥ずかしがらずに何でもやってほしいなっていう、うん、なんか一人で来る方とかは特にやりづらいっていう風に思うだろうし、そういうメッセージもいただいたんですけど、うん、なんかもう来た時点で隣の人は友達になってほしいというか、うんうん、そんなライブができたらなと思いますし、こちら側のバンド編成としては、うん、なんかあのこれまでにないよね、なんか TU はやっぱこれまでにないことを追求していきたい、うん、Nobody knows のところに行きたいっていうのがやっぱりあるので、なんかあの編成とかも含めて、うん、これまでにないような楽しいライブができたらなっていうふうに思っています。いや音源聞きながら今度はね、楽しむ準備をしながら待っていただきたいと思います。はい、はい、いや見せたい、このライブの映像はいっぱい見せたい、ていうかライブをもっとね見せたいね、生で今度は本当はね皆さん足を運んでいただけるようにしてもらいたい、本当にねハッピーになれます。はい、じゃあこうやってライブね見てもらったし、いろんなお話が今後もできるなっていう感触、やっとこういろんなお話がこういうふうにねできるようになりましたから、顔出しましたからやってみたいこと、まあライブの話もありましたけど、もっと大きな絵というか展望というか、どんな風になりたいですか、どんなとこまで行きたいですか、なんかありますか。まあでもそうですね、なんかいろんなことの垣根を越えて、うん、全てを
平らにして楽しみたいっていうのがありますね、うん、やっぱその役者とか音楽とか、うん、もちろん別なんだけど全部超えてエンターテイナーとしてショーマンとしていろんなことを表現したい、はいはいはい、もちろん役者の時は役だし、うん、TU の時は TU でまた別なんだけどそんなこと関係なくてただ僕の伝えたいメッセージ下向いてる人は上に向けるような、うん、下に向いてる人に寄り添ってあげられるようななんかそういうただ美しいものを求めてこれからも活動していきたいなっていうのがあってそうですねそういう思いです、はい、いいですねそういうテーマがあればその何でもってそれ実現するかは自由に考えればいいだけですもんねあとはね、そうですね、あんまりねこう構成ばめてこれをやりたいっていうよりも、うん、なるほど何か美しいまたなんか覆面しちゃうかもしれないですから僕かもしれないね今度は俺たちはその覆面があるよどんとこいだよ覆面大工とか分かんないどういうことよもう形がとらわれなさすぎて顔出さないですごいの作っちゃう人とか分かんないアート作品をね、うん、作ってみたりとか面白い何か建築しちゃったりとかまた覆面やんのかよみたいな気づいたら出来上がってるみたいなねああるかもしれないよその時はもう驚きと喜びと味わいましょうよ。そしてですね、明確な次の目標はもう実はあるんですよね。はい、はい、来年のライブが決まってますね。はい、これですよ。この度、来年2月22日、3月1日に、うん、ZEP ライブをやることが決定しました。はい、ありがとうございます、東京は ZEP ダイバーシティ。はい、はい、ね、お台場にもありますよ。お台場行きますよ。2月22日そして大阪は ZEP 大阪ベイサイド。はい、はい、これ3月1日ということでございます。これはもうどっちも来てほしいですね。遠征か。僕も欲張っちゃうんでね。遠征だな。どっちももう近いからとかじゃなくて、うん、どっちも来てほしい。もう僕と一緒に、やっぱ僕一人でできる活動じゃないんですよ、うん、皆さんがいてくれないと僕何もできないし、皆さんに届けたくてこんな出てやってるわけですから、うん、なんかこれからも一緒に全部の歴史を皆さんと一緒に作っていきたい。いや、いいですね。から必ず予定を開けて来てください。待ってます。来てね。はい、待ってます。はい。はい、そしてですね、今ですね、このいろいろ僕に指示をくださってる方、はい、昔からの知り合いが活躍してるのはどんな気持ちですか。ああ、確かに。ね、瞬間瞬間にすっごく不思議な気分になる。だって今これお客さんいて見てくださってますからね。そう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 。ただ MC としての感覚が今8割ぐらいいるから、なんか仕事して確かに確かにスムーズにしてるよ。でもふとした瞬間に、わあ、タイタイとこうやって喋ってんだみたいな。だって俺お酒飲めんだよ。やばくね。本当。だってこれカメラ切ったらここにお酒入れてこうやってできるんだよ。できるね。いや本当そうだね。すごくない？いやもうだから俺が知ってる人はこういう、もうさっき写真見てもらったあの印象なんですよ。ちっちゃい頃のね。ちっちゃい頃の。いやもうだからなんかそうやって振られるともう逆になんか急に不思議な気分になって。でも嬉しいですよ、こうやってつながりがあって。いや本当ね、不思議な気分なんでございますよ。これからもよろしくお願いします。いやもう本当これからもよろしくお願いします。楽しみでしょうがね。だもうこうステージで見てるのも不思議な気分だったけれども、うん、なんかラジオ DJ として音楽の現場で、ね、僕3000ぐらいライブを見てるので、うん、出演してるアーティストとして見る自分もいた、うん、でも終わった瞬間に挨拶した時に、うん、うわ太陽ここまで来てんだみたいな、なんか急にこう込み上げてくるものが出てきて、こういろんな、ね、感情のせめぎ合いがすごいですね、個人的には ね、 確かにね、あ昔と変わったか。いや明るくて天真爛漫っていうのか分かんないけど、パーッと周りを華やかにしてくれるのは本当に昔から。あ、本当ですか。ああ、君が来るとみんなほら、だからお父さん連中っつうの、うん、みんなでこうご飯食べてたりするじゃん。いつの間にかなんか話の中心になったり、だけどみんなが楽しんでるのをなんかこう提供してるみたいな感じ。あ、まあ、確かに昔から。それで言うと僕ちっちゃい頃からショーマンみたいなことしてるんですよ。うん、学校のもう学祭みたいな、うん、小学校の時から僕はワイルドスギちゃんをワイルド富士ちゃんにして勝手にデニム切ってやってるんですよ。あの可愛らしい表情でスギちゃんやんだ。そう、まだちょっと太ってる時の。あ、太ってるとか知らないか、出したことないわ。太ってんの小学校の頃の、わかんないかも。で僕太ってたんですよ、ちょっと、ちょっとプクッとしてて、うん、それデニム切って
富士ちゃんだぜワイルドだろうって言いながら最後ジャズピアノ弾くっていうやつを学校でやってたんですよ。才能隠せてねえじゃん。富士ちゃん体操着2週間洗わないんだぜワイルドだろうっていうのをあの学校で披露しながら、でも富士ちゃんちょっとピアノ弾いちゃうんだぜとか言ってピアノ弾いて終わるっていう。うわ面白い。もう小学校1年生ですかねそれ。なの時からやってましたね。変わってはないか。あなんかね、あのキャラクターとしてはあんまり変わってない気がするな、うんうん、デビュー前に2人で話しましたか。そういやそうだよね。だってまあね、俺仕事柄音楽をやってる人とそれこそ JQ なんか、 JQ がデビューした頃、うんうんうん、違うな、ナルバリッチがライブを始めてまだ片手に収まる回数のライブも見てるんで、なのであのありとあらゆる皆さんのこうデビュー当時とかデビュー前をずっと見てたりもするんで、うん、そういう意味でのその音楽いろいろ聴いてる人としていろんな話はしたけど、そう一回だからそれこそ11月、2022年の11月ぐらいのタイミングで、あのぐらいだっけ、そっか、たくみちゃんとご飯に行かしてもらって行かしてもらいましたね、うわーって話したね、音楽熱とね、うわーっと話したね。初めてあんなに真面目に話しましたよね。そうだから、みんながいる場でわーっとわちゃわちゃしたことはあるけど、ゆっくりとそのこういう音楽でこういうことを思っててっていう、うん、そのプロフェッショナルな話っていうのはまあだってそれこそ TU じゃなきゃ話できないから、うん、それは本当に最近っちゃ最近だよね。嬉しいですね。いやびっくりした。こんなにしっかりとストイックに音に対して追求して曲作ってんだっていうのが結構びっくりした。実はねやってたのね。音楽バカなんだよ。いやそれを分かった。ずっとだからあのご飯食べながらお話ししてそこでもわーっといろんな話をしたのに、あのお店出た帰り道の路上の歩道の上でひたすら話したもんね。止まったもんね15分以上絶対。そうそうそう、立ち話がずっとその音楽の話をっていうねことがあるので、この音楽に対する熱量の凄さはもうちょっと他のそれこそいろんな人とバンドマンだったりとかシンガーだったり話しますけども、うん、立ち話であんな長くもうこんな音作りたいんだよみたいな話は、うん、なかなか俺 もうプロとしてはあんましたことないですよ。そのぐらいの熱量ですよ、ね、うん、と思うのでちょっと僕はね有望株をね見つけたと思って皆さんぜひ引き続きという応援していただきたいと思っております。ぜひ、はい、てかそろそろ重大発表しないと。うわ、え今でいいんですか重大発表皆さん、はい、何だったのっていう。そうですね、あの振りがだいぶ前だったね、1時間ぐらい前だったね。だいぶ忘れてるんで今思い出したって言ったもん。まあ重大発表というか、はい、まあハッピー発表、はい、ハッピー発表っていいですね。ハッピー発表です。発表していただきましょう。じゃあお願いします。なんか出んのかな、わかんないけど行っちゃいます。はい、この度、うん、ビルボードライブ東京にて発売していたグッズが、はい、オンラインでも発売されることになりました。買えますよ。これ嬉しいですよね。はい、あのだって会場に来た人しかゲットできなかったわけですから、やっぱりたくさん声をいただいて、はい、オンラインでも行けないので買いたいっていう声もたくさんいただいて、ちょっと今回ぜひということで。これさりげなく我々の後ろにあったりします。そういうことだ。おっとっとっと、これを写してやるぜ。あ、これ冒頭で出てきたカメラです。スマホですね。これ見えます？じゃあ見てください。こちらです。そうやって、おお、これが。これが、ポーチ。まあ、これあの通販番組じゃないから、別にそんななんか、買ってとか言うことはないんですけど、こんなのあるよっていう。これとかはね、ちょうどいいサイズ感なんですよ。ちょっと顔、ま、片押しおしゃれですね。これ、顔のサイズで言うとこんぐらい。あ、もうちょっと上げて。わあ、いいね。はい、こんな感じ。顔で言うとこんぐらい。街があるからそこそこ入りますよ、これ。これだから男性だったらコードとか入れてもらってもいいし、女性だったらメイク、はい、いいんじゃないかなと。で、こちら、うん、スマホグリップ。はいはいはい、はい。これ携帯につけて、背中部分につけてポコッと引っ張り上げると指が挟めるやつね。携帯のところにこうつけて、はい、こう持ってもらうような感じ。そうですね。落とさないように。今スマホを置いたらね。これ可愛いんじゃない？可愛い。これ可愛い。いいこれが、あでもこっちもいいな。え次どれ行けばいいんだ？あこれだ。あここにいた。見えなかった。あいた、はい。これキーホルダーです。はい。これもいいんですよ。これレザーで。ちょっと大人っぽい感じの。今回のテーマはやっぱビルボードに合わせてちょっと大人っぽい。うん、でもティティだから可愛い。うん可愛い。はい。こうしてあって。あいいですね。これねあのハイブランドのカバンに合うっていう
メッセージめっちゃいただきました。いいですね。これティティハイブランドも似合っちゃうっていういただきました。そしていい、はい、こちらトートバッグ。これもいいですよ。うん、あこれトートバッグだったのね。ちょっとこれたくみちゃん持って。あいいよ。どっちどっち？こっち？こういうことね。これ。はいトートバッグ。これいいんですよ。これちょっとね柔らかいテロテロした生地で。はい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 。ちょっと通販番組みたいになってるじゃないですか。自分で言ったからそれ。お出かけにも。はいいいですよ。使います。ちょっとしたお買い物もねこれね僕もこれ使いますよ。これちょっとポップショーって入ってて、はい、今回のファーストライブ用なんでビルボードって入ってる、うんうん、ザ・ファースト。これもう一生この文字では作らないんでレアです。全部実は入ってるんですよ。ちっちゃく、はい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 、このポップショーザ・ファーストっていう風に入ってて、うん、そうこれレアです。最初の1回きりなんでぜひ、はい、あとはこちらですね。初回限定版と通常版、うん、そして今日発売のこのオーサムプラスの表紙やらせていただいてるんで、はい、すごい。ちょっと手持ちみんな飽きたと思うから全画面戻すか、うん、はい全画面戻してください。じゃあいい、はい、しということで こちらも今発売中でございます。私表紙やらせていただいたオーサムプラス中もね、うん、いっぱいあるんですよ写真が。これ多分見せちゃいけないけど、はい、一瞬だけ見せちゃう。こんな、こんな。いやあとはゲットしてください。いっぱい写真ありますし、もうこんな関東を飾らせていただいたのは初めてなので。おお、そうだよね。ぜひチェックしてみてください。かっこいいんだこの横顔な感じが。はい、横顔が。そしてですね、ライブの話が先ほどありましたよね。ZEP ライブでの、TU ライブ2024。このショータイム封入選考、はいはい、でショータイムゲットしていただいて封入されている、そこからゲットできる封入選考がですね10月22日いっぱい、10月22日日曜日の23時59分夜の11時59分までとなっておりますので、これを買うと、はい、中に入っている紙の番号を使って、うんはい、最初に応募できるよっていういうことでございます。いち早く予約できちゃうよっていうのがこの中に入ってます、はい、どっちにも入ってる。はい、こっちは通常版、こっちは初回限定版で、うん、これもねちょっとじゃあ今ちょっとだけ中見せちゃいますわ。おとととと。これ見せたことないんじゃないかな。ちょっとだけね。あんまり見せると大人がざわざわするんで。勝手のお楽しみですから基本は。これ中にどんなの入ってんのっていうことですよ。はい。これ中にねこのまあこういうディスクと、うん、この TU マガジンっていうのが入ってるんですよ。これはまた独自の。これ独自の。TU マガジンここに1って書いてあるんですけど、はいはいはい、この中にはねここ撮り下ろしのいっぱい写真が入っていたりとか、いいですね、あとここだけのインタビューがあったりとか、うん、いろいろこんな感じでパッて文字があったりとかもしながら、はい、これもあのうちのクリエイターチームがこだわって作ってくれた大事な一作になってるので、うんうんうん、あのどちらもぜひ、うん、ゲットしてゲットしてライブに応募してください。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということでですね、だいぶキャリアだけじゃなくて生まれから迫った今回の配信大ボリュームでお届けしました。いかがでしたか。いやこれもう僕丸裸ですね。あのちっちゃい頃の写真はだいぶレアだと思いますよ。確かに、うん、でもなんかこのいろんなインタビューさせてもらってはいるんですけど、うん、全部文面なので、うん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 、こういったこの体を通して初めてのインタビューというか思いを語れる機会だったので、うん、TU トークすごく楽しかったなと思います。よかったです。ちょっとね真面目に話しすぎちゃったところもあったからちょっとね何かもう反省モード早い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 、もうあそこもうちょっとふざけたけばよかったか。いやでも本当に楽しかったですし、うん、よかったです。これからも定期的にやれたらなと思います。おちょっとこれファンの皆さん嬉しいんじゃないですか。リリースのタイミングとかね、ライブのタイミングとかね、いろいろあると思いますんで、うん、じゃあ最後に、お、じゃあ締めはまたあれ戻りますか、スタートに。いやちょっと難しかったからこっちでもいいですか。あ、もちろんいいですよ。ちょっとなんかさっきうまく撮れなかった。めっちゃ自由。もともとは手持ちで終わるって言ってたんだけど、さっきうまく撮れなかったから、はい、あ、ダメか。あ、ダメだ。手持ちで終わなきゃダメだ。ダメだダメだ。手持ちで終わなきゃダメでした。そのせっかくですから、はい、じゃあ最後に、TU トークデビューまでの奇跡ということでやってきましたけれども、最後の締めはちょっとごめんなさいね、最後なんかバタバタしちゃって。
はい、金融に締めてもらいましょう。よろしくお願いします。皆さん、今日は最後までご覧いただきありがとうございました。本当に皆さんに支えられてこれからもどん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 前に進んでいくように頑張るので、一緒に時代と歴史を作って革命を起こしましょう。では TU トークでした。みんなまたバイバイ、ありがとう。時も一瞬の力みで崩れてく。焦らずステップ、高まる想い内に秘め込む。No, no, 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 no.